皆さんこんにちは、ショマニです。今回ですね、食品デビューということで、はい、レビューしていきます。はい、お菓子レビューですね。はい、で今回紹介するお菓子はこちらです。じゃがじゃーん、チーズタルトレモンですね。まあ調べるとこの漢字でレモンってはい読みますけども、こちらの商品名はレモって言うみたいです。はい、でチーズタルトレモンと書いてあります。まあこのようなお菓子ですね。はい、タルトです。で箱のパッケージを見てみると、レモンのね、まあイメージをしたはい箱になってます。でまあこちらに商品名レモン、そして、原材料名などが書かれています。クリームチーズはフランス製造なんですね。で小麦粉、卵、砂糖、マーガリン、ホイップクリーム、牛乳、アーモンドプードルなどなど、はい、入ってます。でここに粉末レモンって書いてありますね。はい、レモンの味もします。はい、で内容量は3個入りになってます。で製造者のところを見ると、柏屋ですね、福島県郡山市の、会社が製造しているってことです。で栄養成分表示はこちらに書いてありますね。はい、で賞味期限は2022年6月5日になっています。はい、でこちらには商品の説明が書かれています。レモはレモン風味のチーズタルト。フランスで作られたキリクリームチーズをチーズ中 100% 使用して丹田に焼き上げました。爽やかなレモンの風味とクリーミーなチーズの味をお楽しみくださいと書かれてます。こんな感じですね。これ食べたことあるんですよね、実は僕はい、すごく美味しかった記憶があります。はい、なので早速食べていきたいと思います。はい、キリっていうのはフランスフロマジェリーベル社の登録商標ですと書いてあります。はい、で柏屋ですね。はい、ではですね、早速食べていきたいと思います。こちらね、こちらからはい開けていきます。よいしょ。はい、あちょっとやばい、ちょっとはい、こんな感じで、はい、あ、ちゃんと個別に包装されてる感じですね。個包装って言うんですかね。はい、でこんな感じで、はい、こんな感じですね。では早速いただきます。切り口こちらですね。よいしょ。おー、はいはいはい、こんな感じですね。はい、ちゃんとねこういうのも入ってます。はい、はい、こんな感じですね。はい、あー柔らかいあー、もうすぐ崩れちゃった。ではこのままいただきたいと思います。はい、いただきます。生地がすごい柔らかいです。あのタルトの部分が、はい、でちゃんとねレモンの味もしっかりします。で本当にチーズの香りがもうすごいですね。はい、美味しいです。はい、ちょっと食べたところで申し訳ないんですけども、まあこんな感じですね。はい、 しっとりしてます、このチーズの部分ですね。はい、でこのタルトの部分は本当にもうすぐ崩れちゃいますね。はい、
柔らかいです。確かになんか硬かったイメージだったような気がするんですけどね、このタルトの部分。全然柔らかかったです。はい。なんでなんか、もしかしたらちょっとフォークかなんかで食べた方がいいかもしれないですね。今、そのまま僕、このまま食べてますけども。はい。まあ、丸かじりと言ったらいいんですかね。はい。うん。あとこぼれやすいので、はい、今気をつけて食べてます。はい、うん、とてもチーズが本当に濃厚ですね。濃厚で、そしてレモンの味もしっかりしてて、はい、でタルトの部分は本当にしっとりしてます。はい、柔らかくて本当に、はい、しっとりしてますね。美味しいです。はい、やっぱチーズとレモンって合いますよね。はい。うん、おいしい。うん。おいしいです。はい、あともう少し。はい。もう少し。で、食べ終わります。はい。完食しました。はい。そうですね、食べるとき、まあ、僕はもうそのままこう、まあ、丸かじりと言いますか、そのまま食べましたけども、フォークとかで食べた方がいいかもしれないですね。はい、結構柔らかくて、はい、結構もうポロポロこぼれてしまいますので、はい、でもとても美味しかったです。はい、ごちそうさまでした。はい、というわけでですね、今回はですね、こちらチーズタルトレモンの、お菓子レビューをしました。はい。まあ、気になった方は、ぜひチェックしてみてください。はい。多分こちらもおそらく売ってると思いますので、はい。まあ、もし売ってましたらぜひ買ってみてください。はい、そして食べてみてください。とても美味しかったのでおすすめです。はい、というわけで今回はこれで終わりたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。次の動画も楽しみにしていてください。そして、高評価とチャンネル登録お願いします。それでは失礼します。さよなら。ですね、今撮影終わった後に気づいたんですけども、ちゃんとフォークついてました。よく探したら入ってました。これですね。はい、確か入ってたと思うんだけどと思ったらちゃんと入ってました。はい、まあそのまま自分はそのままもう丸かじりとか、まあ、そのまま食べてしまいましたけれども、はい、こちらの西洋フォークを使った方が食べやすいです。はい、まあ当然ですけどもね。本当に崩れやすいので、はい、食べる際には気をつけてください。はい、というわけで失礼します。さよなら。